我請咗假。請假唔使做啊？請假唔使出糧啊？請假唔使食飯啊？冇我批你放咩假？君のため選んだ幸せのレシピを始めよう今夜もキャンドルを灯して安らぎのスープに今日の日を溶かして口づけのテリーヌに励ましのチュレ添えて寂しさを炙って戸惑いを煮込めば僕と君の思いやがて一つに香り出す憂鬱なスパイスも微笑みのポトフに投げ込んでしまえれば形も残らない君と幸せのレシピで幸せを作ろうよ幸せのレシピで愛をもっと味わいたい幸せのレシピで幸せになろうよ幸せのレシピで君をもっと味わいたい幸せのレシピで